悲しみの向こう、片柳宏。6月7日、愛してくれる人。成功してちやほやされたいという願いには、一つの大きな欠点があります。成功したという理由でちやほやする人は、失敗すれば去ってゆくということです。本当に必要なのは、たとえ失敗しても自分のもとを去らない人、自分を愛してくれる人の存在なのです。